野村町はかつて、愛媛県東和郡に存在した町。近隣の東和郡四町と西和郡三亀町との五町合併により、自治体としては消滅し、旧町域は西予市野村町となった。畜産並びに養蚕で栄え、ミルクとシルクの町として活性化を図ってきた。愛媛県の西南部に位置し、東は四国山地の四国カルスと、大野が、腹があり、 町全体が四国山地の死脈に囲まれている。町の北と南はいずれも高い山が続き、その間を流れる肘川の上流域にあたる。堺石というところで、肘川は西に向きを変え、別名、上川となって、上盆地へと至る。上川沿いのし岸球と上川の支流に沿って、集落が点在している。東西に細長い形をしており、東部は、 高知県境に接する。東部は、渓谷が続いた後、高知県境は、高原となっており、厳しい条件ながら、牧畜が営まれている。東部には、ブナの原生林が広がっている。下記以前の歴史については、合併前のそれぞれの旧村の記事を参照のこと。近代野村町発足申請野村町発足以降、野村町の系譜町村聖工事高瀬、 富野川、中筋村、平野、倉良、白髭、小景、京筋村、長瀬、白谷は、野村家、赤野村野村町、野村町、鎌川、片川、中通り川、栗木海吹村、を鎌田、西、横林、横林村か、堺式、総川総、河村西吉、う、明浜町、宇和町、 白川町、三亀町。あ、大正3年1月1日、ケース寺村大技白谷麻鉢を野村へ、境界変更。い、マイナス大正11年1月1日、調整。う将は18年4月1日、上受け名郡、受け名村、大技小屋を編入。え、マイナス昭は30年2月11日、新設合併。お引く昭和3年二月十一日、 海武器村大技西の一部を肘川村へ編入。下菊大技横林の一部を肘川村へ編入。紀平成16年4月1日、新設合併。明浜町以下の昭和の合併以前の系譜は、それぞれの記事を参照のこと。ありがとうございます。